7周年記念アプデ、早速お知らせや変更点について一緒に見ていきましょう。まずはお知らせから、一番上にあるのは7周年願いのキャンプイベントについて。これがいわゆる今回の無限箱イベントです。名称は変わってますが、前回の無限箱とシステムは同じですね。詳しくは少し後で7周年イベントのところで解説します。そして今回のロビースキンはすごい豪華で綺麗で可愛いので、ロビースキン興味ない人にも入手頑張ってほしいんだぜ。そして次にあるのは新しいタイトルイベントのお知らせです。このイベントについては、別動画や Twitter で攻略や情報を発信していく予定です。今回も第1章と第2章で分かれてて、第2章になると第1章を遊べなくなるので注意です。報酬回収忘れずにね。そしてお次はトロフィーサバイバルという新イベントの告知なんだぜ。11月7日から始まるみたいなんだぜ。始まったら何かしら動画投稿すると思います。これまでにもサバイバルランってのはあったけど、名前も違うし中身も違うっぽいわね。楽しみなんだぜ。そしてここからはスキン関連で、まず新クッキーである官能リアジのクッキースキンが手に入るガチャが来てます。そしてもうすぐハロウィンということで、毎年恒例ハロウィン限定スキンも新登場してます。今回はファッションウィークの2枚、限定スキンなので欲しい人は入手を忘れないように。後で触れますがこの2枚は強化も来ましたね。そしてゼリースキンも新しいのが来てガチャ追加されたみたいです。パンクマニアの方は既存だったのがようやく追加されたってことかな。それでお次はバナーがうんぬんって書かれてますが、これはロビー画面で右側にあるイベント画面内にあった招待関連のイベントが独立してロビー画面右横に新しく配置されるようになるという報告ですね。この画面でも裏のロビー画面がちらっと見えてますが、イベントの下に招待イベントってのが新しくできてますね。新規復帰者さんの場合はそこでいろいろ報酬を受け取れるんじゃないかと思うんだぜ。星座を描こうストーリーはよくわかんないですが、新規復帰者さん用のチュートリアルストーリーとかなのかな。そんなわけでお次は、今後はゴルチケを80枚以上手に入れた時にコインに変換されるようになったというお知らせですね。塵も積もればなんとやらでコインに余裕ができるかもなんだぜ。そしてお次はリレー脱出についてですね。リレーやり込まない人にもちょっと気になる情報がありまして、超難関だった終盤ステージの電流ギミックが緩和されて、どこを走ればいいかわかるようにゼリーの道が追加されたみたいです。これはでかいんだぜ。地味に消回復ポーション追加もやり込み勢には衝撃ありそう。リレー編成変わったり変わらなかったりしそうですね。回復の追加や削除は大きな影響を与えるからね。そしてお次はいつもの競技ステージ入れ替え。パイナップルステージがなくなって体育大会ステージが来てます。ついでに練習モードの妨害要素がランダムタイミングになったみたいですが、これまでは一定だったんですかね。そんなわけで、毎度お楽しみの強化調整について。まず、唐辛子クッキーが強化されてて、強化内容は障害物破壊スコアアップと、能力中に穴に落ちなくなるようになっただけですが、この子は障害物破壊系クッキーなので、これだけで十分です。障害物多いステージ来たらきっと無双してくれることでしょう。バタプレは体力がどうなるか気になってましたが、減らす感じで帳尻合わせされたみたいです。これで普通に走ってても余ることなくなって良さそうですね。クールタイム増えて結果的に走る時間も伸びてそうなんだぜ。この子は実装されたのが確か前回の全体調整前だった気がするので、全体調整後の環境に合わせるために、スコア以外にも色々調整が来てるのかもしれませんね。ついでにコンビ宝物に、泡立て器が追加されたみたいです。泡立て器は強いから嬉しいんだぜ。強さや育てるべきかについては、明日以降に実際に使ってみて解説動画を投稿する予定です。それで、今回ハロウィンスキンが追加された2種も強化されたみたいです。どれくらい強化されたのかは使ってみないとわからないけど、こちらもまた明日以降に評価動画を投稿予定だから、そっちも見てほしいんだぜ。あとの子たちは不具合などの修正のお知らせみたいですね。なんだかいっぱい修正されてますね。なぜかサイボーグ味のコンビ宝物が変更されてるんだぜ。イモファイヤーは嫌だったんですかね。でも確かに雷太鼓の方が電気っぽいかも。それで、ペットも強化された4種のコンビペットが強化されてるんだぜ。クールタイム減ったりしてて、割としっかり強化されてますね。あ、さっきの言い方だと唐辛子以外の子だけ評価動画投稿するみたいになってたかもですが、ちゃんと唐辛子含めて今回強化された4種みんなの評価動画を投稿していく予定なので、よかったら見てください。それで宝物は楽園コンパスが強化されたみたいなんだぜ。そしてポチャクマ貯金箱はナーフされてます。コンパはもう特殊な仕様があるので、別動画で解説しようかなと思ってます。貯金箱は単純に強すぎたのかもしれませんね。イモファイヤーは使いやすくなったけど、スコアに調整入ってないから使う機会はなさそうなんだぜ。メロンダイナマイトもスコアの調整はなしですね。そんな感じです。そしてコンビボーナスも、強化された4種のコンビボーナスが強化されてるんだぜ。ちゃんと強くなってそうで使ってみるのが楽しみですね。そしてあとは強化されたこの、クキチャレのランク達成スコアが変わってたり、他にもちょっとした修正がされてるみたいなんだぜ。そんなわけで、お知らせ画面の内容については以上でした。お次はロビー画面右のイベント内容について、それで一番上の7周年記念イベントについては、これまたロビー画面右に別で存在してるので見ていくんだぜ。そしてここで無限箱ガチャが引けます。今回はシューズですが、やることは無限箱と同じです。1日決まった個数だけ、各モードごとにシューズが手に入るので、それを使ってここでガチャを引けます。
報酬がとんでもなく豪華で、最高報酬も何度も手に入るし、何回も引けるからめっちゃ当たりまくるんだぜ。でもまあ運はあるので、前回は最高報酬何度も当たる人もいれば、一度しか当たらなかった人もいたみたいです。それでシューズを使ってガチャ引いてたらクッキーと出会えるので、出会ったクッキーを勧誘してこの絵を埋めていきましょう。ちょっとしたジェムも手に入るんだぜ。そしてここでは毎日シューズとクリスタルが手に入ります。何気に破格の報酬ですよね。ムキムキだな。そしてこちらはショップで、ピーってついてるパックポイント付きのものを買うと、ポイント貯まってシューズや600円チケットなどがもらえる還元イベントなんだぜ。このチケットはそれぞれの値段に対応したパックが交換できるんですよね。無料で課金できる背徳感いいよね。まあ課金した報酬でもらえるから無料ではないと思うけども。そしてこちらはクリスタルコインキューブを使った数に応じて、シューズがもらえるイベントです。期間中に使いまくれば、その分シューズで無限箱ガチャ引けて、最高報酬を引ける可能性も。そしてお次は、毎日ゴールド宝物を開けた数に応じてシューズもらえるよってイベントです。右端は私で隠れてるけど7個もらえます。ゴールド宝箱自体開けて損なしのものなので、毎日4回開けていきたいですね。そしてお次は、この画面開くともらえるこの称号をつけて、ミッションをクリアしていくとシューズがもらえるイベントです。称号つけとくだけで、適当に走ってるとミッションクリアしてたりするので、とりあえず称号はつけとくといいんだぜ。難しいミッションについてはディスコサーバー内に、クリアの仕方動画を載せてくれてる方がいました。そしてこちらは、毎日各モードで手に入る限界までシューズを集めると、追加で1個もらえるっていう画面です。1個もらえるだけだから、自分はこの画面は通知ついてたら見るくらいなんだぜ。そんなわけで無限ガチャ回しまくりましょう。なんか兄弟揃ってますね。そんなわけで、独立した招待イベントについてはこんな感じ。それじゃあロビー右のイベント画面に戻りまして。まずは新クッキーのピカイチミッションですね。新クッキーについては明日評価動画を投稿予定ですが、育てる予定なくてもピカイチミッションやクッキチャレは報酬回収できるくらいまで育てちゃっていいと思います。報酬分で育成コストある程度補填できて、脱出レベル経験値もらえるからおすすめなんだぜ。はい、そんな感じです。お次は強化された楽園コンパスのイベントですが、楽園コンパスは今後使う機会増えると思いますし、特殊効果があってインフレの影響を受けにくいので、育てておけばいろんなところで使えると思います。なのでその育てるついでにこのイベントも報酬回収できるといいんだぜ。そういえば一時期はエンジンや地図と同じくらいコンパスの育成も進めてましたね。そしてそんなコンパスが3つも手に入るギルドミッション。スーパーレア宝物は狙って引くの大変だから、3つも手に入るのはバクアドなんだぜ。ほんと、狙ってる時は全然出ないのに、カンストした後は大量に出ますよね。なんなんだろうねその現象。それでは最後はロビー右下のモード選択画面の変更点を見ていくんだぜ。まずクチチャレはいつも通り、オープンイベント開催の入れ替えが来てます。ブルフロが終わり、観音のが来ました。そしてタイトルイベントについては、後日攻略動画を投稿予定なんだぜ。L プラスランクとかがあるなら、それを取るための編成とかは Twitter で発信します。今回のイベントストーリーは7周年と関連したものになるんですかね。楽しみです。そして新しくなったチームファイトについては先日動画を投稿してるのでそっちを見てみてほしいんだぜ。それでリレー脱出では、本章の難易度が緩和されたりと、お知らせに書かれてた通りの変更が来てますね。競技についても、いつも通りステージ入れ替えが来てます。あとカスタムコンビが一時的に使用できなくなるのもいつも通りなんだぜ。それでチャンピオンズリーグもストーリーも特に変更はなくて、レイドランはシーズンが変わったので、神秘箱を1個もらえます。ギルドバトルは7周年ということでちょっと豪華なギミックがあるみたい。今回のアップデ内容についてはそんな感じです。やっぱりメインは無限箱だと思うので、いろんなところでシューズを回収して引きまくりたいですね。本当にレジェンドとかで安いので、とんでもなく最高のイベントとなってるんだぜ。それで、新クッキーと強化されたクッキーについては、明日以降に、強さや育てるべきかを解説した動画を投稿する予定なので、育てるか迷ってる人はぜひ参考にしてみてください。そんなわけで7周年記念アップデ動画でした。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が参考になったと思う方は高評価お願いします。おつぶた様でした。もし。